はい、どうもさん、こんにちは。タイルトです。ちょっと今、風呂から上がってきたばっかりで、上着てないんで、ちょっと顔は映しませんけど、ちょっとね、前、昨日上げた動画の、ツイッター被害のやつあったでしょ？あれね、あの人たち、なんかもう、アカウントがなくなってた。完全に。で、俺のなりすましが5人ぐらいいたんだけど、桐生拓磨、ガーネフ、シャドウ。誰いたっけな？ん？ちょっと待って。拓磨、シャドウ、ガーネフ。あともう一人いたんだけどな。誰だったかな？覚えてねえや。あとなんか、もう一人はちょっと紙に書いてあったな。ごめんなさい。思い出した。いたのが、溝口、タイラント100、脇役大師ボット、桐生拓磨、ガーネフ、シャドウ。この人たちがですね、もう俺のなりすまし、何万ツイートだったんだけど、フォロワーとフォローが一気になくなってました。で、ツイートも見れなくなってました。まあ、警察が何とかしてくれたんだろうね。よかった、本当に。まあ、皆さんのご協力もありがとうございました。もう、なんか、関わらなくて大丈夫です。その人たちに。おそらく。で、まあ、今日はね、もうそのお知らせだけじゃダメなんで、さすがにね、あれなんで、ちょっと一つだけ紹介しようかなと思ってます。こちら。これね、ドキドキプリキュア&プリキュアオールスターズ丸ごとブックっていうんだけど、これね、セブンイレブンで890円で買ってきたんだ。で、中にね、特典として、このスペシャルカード、ラビーズカードの、ドキドキプリキュアの限定カードがついてました。で、開くとき丸ごとブックとあって、で、映画の展開をね、途中まで書いてあって、最初にね。で、こっからキャラ紹介。簡単な説明で書いてあります。で、明日ね、3月24日放送のね、ドキプリ8話で出てくる愛ちゃん。載ってます。ちょっと書いてあります。どんな役目なのか、みたいな。で、こっからは、初代から書いてある感じですね。初代2人はプリキュアとマックスアートの衣装の微妙な違いもちゃんと書いてありますね。あとは、スプラッシュスター、プリキュア5と、ゴーゴー。これも2期やったんでね。2年やったんで、衣装の違いがちゃんと書いてあります。で、その次のシリーズには、フレッシュ。ちょっと、これね、まだそんなに開いてない。で、ハートキャッチ。おそらくこっから、プリキュアがまた好きになったっていう人が増えたんじゃないかな。で、次行くと、スイート。俺結構エレンは好きです。まあ、アコちゃんの人気もすごかったけどね。で、まあ、皆さんお待ちかねの、スマイル。書いてあって、まあ、ビューティーまで行って、この次のページね、プリキュア555の、なんていうのかな、最終話の、最終話の、まあ、なんていうのかな、ちょっと漫画にしたやつ。上北双子先生が書いた漫画なんですけど、プリキュアの漫画ってあんまりないんじゃねえかって言う人いるんですけど、仲良しとか、あと楽しい幼稚園とか、ありますよね。月刊マガジンみたいな。あれで書いてる、プリキュアの漫画があるらしいんですよ。俺買ったことないんですけど。で、これ最初開くと、これ誰？と思うんですけど、よく見るとのぞみなんですよね。ちょっと美化されたのぞみ。まあ俺結構のぞみが好きだけどね。プリキュア5メンバーでは一番のぞみが好きなんだよね。で、こう、で、こうなんか今までの展開がちょっと書いてあって、
こっからがすごいんだけど、じゃん。これあのココ、完全にもうこのシーンとかも完全に少女漫画っぽい。でこうやってほんと少女漫画っぽいでしょ。あれ、あよく少女漫画でありがちなキスシーンっていうね。でもキスしないっていうね。でこう終わると、目指す未来に華麗に羽ばたこうって言って、でここで、で次のページには28日に発売される、Wii リモコンで遊ぶプリキュアオールスターズ全員集合レッツダンス。皆さんこれ買いますか？まあ意見ください。これ5800円です、ちなみに税抜きで。でもそうだね、限定カードついてくるけどね、どうだろう。まあ俺もちょっと考えておきます。でここでね、まあ、こっからはあの今出てるドキプリのグッズでちょっと紹介してるんでね。あれページ飛ばした？飛ばしてみた。ちょっと今日長いな。でこうちょっと書いてあってね、あとは次のページだとデータカード遊び方が書いてあって、出てるカードがこれ一気に書いてあるんだけど、うん、そうで今回ね、まあこれこのカードに注目してほしいんだけど、今回はカードでシリーズとして出てるのがヒロインシリーズ、歴代のプリキュアの、ヒロインシリーズ、赤とかピンクのそのヒロインの色ね、そのキャラの、レアカードが10種類あって、あのマナちゃんだけ異常に高いんですよ。なんでかっていうとスーパーレアだからなんで、星3つの、うん、そんな感じだな。あとはマコピーのブーツ、これ高いよね、俺持ってないけど。マコピーの衣装は持ってるけど、あとラブリンカも持ってる、うん、あとなんかバインダーも売ってるみたいです、1300円で。でこう割って最後に特典としてね、こんなのがついてました。オールスターズ丸ごとブック、あのドキドキプリキュアのプロモカード、うん、こんな感じかな。まあツイッターの被害はな収まったんで、まあ大丈夫です。もうまあ今日はね、この紹介も含めて、まあご意見ください。はい、じゃあありがとうございました。あ、ちなみにドリームクラブはね、まだできてないんです。ちょっと時間かかるっぽいですけど、まあありがとうございました。